で、新刊でやっと、まあ、はい、妹とかはね、あの、やってみたりしたんですけどね、発表するのは、新刊とかでやっとできて、その時は。僕も、2年に入ったんですけど、結構そのまたコロナのせいで、冬とかでライブ集まったんで、結構まだ新鮮だったんで、すごい楽しかったのを覚えてるので、その気持ちをまたここで思い出しながら、次、何でしたっけ、あ、メラさん、失礼しました。次は、3年の進化の時に、ちょうどその、はるか1年後にやったメラ記録報告書会のメラを発表したいと思います。どんどん、あの、テンポが上がっていくので、楽しんでいきたいと思います。よろしくお願いします。君の日を苦い